はいどうも。今日はですね、XJR のジェネレータ修理後の思想で YZF-R25 乗りの N 君と、茨城県鉾田市のサングリーン朝日に行ってメロンソフトクリームを食べて帰ってきます。が、待ち合わせ場所に来た YZF-R25 の様子がおかしい。っていうか、なんだかリアがすっきりしているような。その辺もちょっと見ていきましょう。これはもう、納車後速攻カスタムしてますね。カーボンのチェーンカバー一体型のリアフェンダー、それとステップのところのくるぶしあたりガードするプレートもカーボン。知らんけど。さりげなく純正を装っているが、車外のフェンダーレスキット。さらにステッカーチューン。なかなかセンス良くてかっこいいですね。そうそう、今日の主役は XJR だった。ジェネレータ修理後の調子はいいみたいです。グリップヒーターのスイッチに電圧計がついていて、13.8V になっているので大丈夫でしょう。今思い返すと、グリップヒーターの電圧計がたまに 12V 切る時があって、この電圧計は信用できないなと思っていましたが、電圧計の故障じゃなく、かなり前からジェネレータ不調だったのかもしれないですね。ちょっと、エンジンマウントしてみた。余裕ぶっこいてたら、ぶち抜かれた。